はい、どうも皆さん、こんにちは。新田です。新田のダンススクールやってまいりました。いやー、ということで、さあ、今回はですね、プデュのシーズン2ですね、ラストの最終回ハイライトということで、こちらのワンチームですね、パフォーマンスの方を改めて見ていきたいなというところでございます。収録ボタンをフォイト。さあ、行くぞ。すごいです。ランウェイチームもめちゃくちゃ良かったんですけど、ちょっと、やっぱり空気感が違うなっていうのがワンチームというところがございまして、大御所感がちょっとあったんですよね、ワンチーム。何かもう完成されて、今まで本当にずっとこのチームでやってきたよねっていう人たちのパフォーマンスじゃないっていう風に思うぐらい、息の揃い方が素晴らしかったなという風に思いまして、曲もね結構いいんですよね、今回のこれね。で、センターにまず木村くんというところでございまして、メンバー勢揃いという、でこのね黒い衣装っていうところがまたいや、西くん、ちょっとこの襟ですよね。だいぶ広く開いておりますけども、首も太いし。大悟がいるんだな、ここに。大悟が。もう見てくるかな？ちょっと見ていきますか。この、ファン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 。この掴み方ですよね、木村くんのね。いいですね。カッポカッポ。カッポカッポ。あのね、アントニーくんが、だいぶ、クール系を極めし、みたいなところもあって、好きなんですよ。今まではプリティ可愛い系だったと思うんですけど、かっこいいところもここまで出せるんだよっていう男らしさ。目見合わせる感じね。西島。もうなんかね、クローズですね。クローズゼロって感じ。真ん中に、みたいな、なんかその、小栗さんがいらっしゃるみたいなね。このシルエット、かっけんだ。もうね、これだけですごいの。今寄ってるからあれなんですけど、木村くんのこの手を下げるところって、めちゃくちゃ力入れてるんですよ、これ。このね、このグー、この力の込め方と、この落としていく速度が、ただ握ってスーってやってんじゃなくて、ここにクッて負荷を思いっきりかけてる。何かにこう抑えられてる状態で、それを、あーって上からこう押しつぶしていくよっていうぐらいの力みを持ってるんですよ。で、この後のフェンファー君。ファ。ここのね、ここの一体感もいいんだ、この波が。この、フェンファー君のこの人差し指見ていただくと、この反りって本当に力強く上へ高みへっていう風にやっていかないと出てこない力みなんですよ。それを見つめるこの木村くん、この二人のこの人という字を書いておりますけれども、もうね、もうこれだから、この二人がね、また一緒のこうチームとしてデビューしたっていうところも含めてですけど、かなり胸熱だなっていう風に思う。ここから始まってたのかな、ストーリーみたいなのはありますよね。で、ここのね、涙のっていう風にパッてみんなが揃うじゃないですか。この一体感がもう、気持ちが一つになるから、この止まる瞬間が一つになるというか、この整列でもうみんなみたいな、本当に。ドゥルルルルル。で、待ってね。大悟くんのね、ちょっとね、大悟ピーヤ見ていいですか？大悟顔が小さいんだ。シルエットがね、本当に引いた時にわかる大悟のスタイルの良さ。マジで。あとね、首がいい。で、からの次、小池くんかな？待ってね、小池くんのところ、ちょっとね、小池くんまたね、注目したいところがあるんですけど、その前に25秒、ここら辺かな？足元の、サビのところなんですけど、タタラタンタンのところ、チャッチャチャ、一個一個のアクセントが、ボン、カッ、ボン、ボン、ボン、カッっていう感じじゃないですか。しっかり細かいところまで揃わないと、揃って見えないんですね、こういう曲って結構。テンツ、タツ、テンツ、タツって風に流れてないので、一個一個止め、パッっていうアクセントが大事になってくるところの、揃い具合が今回本当に素晴らしいなと思ってて、そこが垣間見える足元が、
ここの今の、木村くんこうやった後にタッタッタっていう風に左右っていう風に踏むじゃないですか。ここの揃えが本当に素晴らしくって、逆に言うとこういうところをしっかりと揃えていくと全体がまとまって見えるっていう風になるんですよね。なのでアクセントをみんなの中で呼吸揃えてドゥンパドゥンドゥンドゥンパっていう風に、多分ね音楽なくても揃えられるんじゃないかなっていうぐらいまでしっかりと揃ってるから素晴らしいんですよ。これね、本当にデビューしてる人たちのクオリティだと思ってるでござる。私。はい。で、1分35秒かな。これは誰だかな？あー、太田くんですね。太田くんもね、このパフォーマンス見れば見るほどね、太田くん、逸材すぎるんだよなってなるんですよ。ちゃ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 。ここら辺見ていてわかると思うんですけど、太田くんってその身長、サイズ感で言うと普通だと思うんですけれども、動きがとにかくね、ぎっしりしていて、うまいんですよ。力強くって、まとめてる、ちゃんと、綺麗に。縮こまることなく、サイズ感、自分のフルな位置を固定して、パッて見せることができるので、説得力がある。音に負けないダンスできるんですよね。ここのタタのところのストップのクオリティとかで見ていったーっていう風に回した時のこの軸の美しさとか、いやで、ここのヘイって言ったところのこの左足のつま先とこの右手の上の部分のヘイっていうこの顎、これですね、全部が上の意識をクッっていう風に足元まで持ってくっていうところが素晴らしいなっていう。ここから見えてくるのはやっぱ太田くんダンスめちゃくちゃうまい。で、歌もあれだけうまいので、はよ、はよ、ステージで見たいですぜってとこですね。で、表情に花が出たというところで、たけるくんかな ?1 分3、52秒。ここら辺か、前にもちょっと言ったんですけど、たけるくんって今までは結構一生懸命パフォーマンスをしちゃう部分があるかなっていう風に思ってて、ダンスうまいし、なんかその、ビジュアルもいいし、スタイルもいいし、全部いいんですよ。もう一声っていうところが、ここ。これです。これです。抜きがちゃんと出てくるっていうところで、たけるくんの良さって多分こっち側があることで、より発揮されるんじゃないかなっていうふうに思ってて、振り幅、パフォーマンスの幅が、これを経由することによってめちゃくちゃ飛躍的に上がったんじゃないかなって思ってて、僕ね、これ見れてよかったって思うんですよ。これ見れて、デビュー掴んで、うんっていうふうに思う。うん。これ成長なんですよ。アントニー、いいよー。ああ、いいよ、やっぱねー。表現力で言ったらすごくやっぱ高い。お歌が上手い方なので、歌に乗せるそのフィーリングっていうものをしっかりとダンスに転換できるようになってきてるなっていうところをますます感じてます。ダンスもともとね、もう結構器用に動ける人だと思うんですけど、さらにそこに豊かな表現力っていうのが合わさったんじゃないかなと。で、見てください、このスタイル。本当にスタイルいい。もう何でも着ちゃってって思う。ディオールから声がかかってほしいですね。で、からの2分2秒ですね。ここもこのお方ということで。これなのよ。バチバチじゃないですか。このね、この大悟のこの傾斜を見てください。このガチ。前面。この二人の表情ですよ。パフォーマンス中にね、目があって、わいってなれるって。これ。これ友情、友情と呼ばずして何と呼ぶ。ああ、この、ほらもう、あいだ失礼しますみたいな、ここから顔こうやって出したいですよね。大悟やー、本当に。もう、これです。大悟です。で、最後まで兄貴を見てるんですよ。この眼差し。で、なんかね、ちょっとわかんない。兄貴はここから先にね、ああ、ほら、ほら。もうめっちゃいいんだよ、この二人が。結構そういう意味では伝説のパフォーマンスだと思う。ここ本当に、はい。で、小池くんの表現力にもちょっと注目したいところでございまして、うまいなって思うのはここの、ここ小池くんいます、集まってのところの手で上がっていくこの伸びに対して、ここの顔のアップをうわって上の方に持っていくんですよ。この使い方、
すいません。すごい顔しちゃった。一個前のパフォーマンスでもあったと思うんですけど、舞い落ちる花びらの時もあったんですけど、表情と手先とその全身のリンクがすごく上手いので、感情を乗せやすいんですよね。喋るよりも、踊ってる方が感情を伝えやすい人なんじゃないかなっていうふうに思うタイプの方でございます。ここら辺も素晴らしいと。で、軌道と速度と調和ということで、2分32秒かな?このあたりか。ドンツ、ここの手を下からドンツカっていう風に上げてくるところ、ドンツカダンダダンカカカっていうところで、もうね、西くんの動きとかも見ていただいて分かるんですけど、てか西くんのあの速度感が全員にこう行き渡ってるというか、そのクオリティ全員出してるっていうところで、タタラタンタンツタンツタンタタンっていうところの手を上げてくるところ、下からドンっていうこの速度とかの質感ですね。速度とその重たさ、質感と、調和っていうところで、全員の息がバッチリ合ってるっていうところなんですよ。で、おそらくですけど、やっぱ木村くんとか西くんがいるので、そこら辺の精度っていうものがみんなにどんどん波及して、クオリティが上がってるんじゃないかなっていうふうに思うんですね。これね、この曲自体もう一回、M ステでやっていただいても全然いいんじゃないかなって思う。でござる。で、2分40秒のセンターの厚みということで、ここかな?西くんかな?ここは。これ。もう鼻筋が綺麗なんだわ。センター来た時に間違いなくパフォーマンスが、ブルンっていう風になる。いきなりね、なんかね、拡大する、拡張する感じは、やっぱ西くんでかいなって思う。だから、INI は、本当にこれから超楽しみですね。パフォーマンス。西くんはでかいっすよ。本当に。で、戦うフェンファンくんということで45秒かな。ここのフェンファンくん。この西くんの後に、これ。本当に、ここね、左手に剣持っててもおかしくない。僕、中国のドラマとかも見るんですけど、こういう感じ、ちょっとね、わかるんですよ、フェンファンくん。ビジュアルもいいしね。でね、この後のコウシンくんが、カッポカッポしてくるんですよ。ステージを自分のものにしてって、この後に、せいせいせい走って、このフルキックというところでございまして、なんか出し切るっていうところ、若いからこそフレッシュだからこそ、突き進むこの先陣切るじゃないですか。誰よりも早くこの真ん中に来るわけですよね。このパッションっていうものは、いい顔してんだな、分け目もいいところなんだな。もうね、このね、なんだろうな、俺が行きますっていう声が聞こえてくる感じ。入ってるんですよね、完全にね。いいよ、いいよ。で、3分33秒ですね。これ、今回の、ワンチームの一番のポイントって、木村くんの上達。本当にね、うまいんですけど、まあ、一回ね、見直したんですよ。一番最初のオンタクトの時のパフォーマンス見直したんですけど、あの時よりね、全然うまくなってる、木村くんが。びっくりするぐらい。あの時からうまいんですけど、もうね、違う、キレが、もっと鋭くなってるんですよ。より解像度が上がってったので、画質で言ったらですけど、1080の画質から、1660、440とか、1600ぐらいの画質になってる。要するに、4K レベルの画質になってるダンスなのですよ。っていうところが、僕の中でちょっと見えてきて、中曽根先生だったりとか、健三さんだったりとか、そういった方たちのレッスンを受けたことによって到達した領域なんじゃないかな。あとは、やっぱり周りのみんなと切磋琢磨したことによる上達なんじゃないかなっていうふうに思います。木村くんもね、上手くなってるんですよ、やっぱり。それが今回のこのパフォーマンスで、めちゃくちゃ見えてきた。こんなに表現力が豊かになってるとは、豊かに2回言っちゃった。で、西くんの爆速ということで3分55秒かな、このあたり。ここら辺すごいのよ。小池くんの輝けの後ろでブンブンに動いてるその西くんの速度、なんかね、マッハってやつかな。この速度がやっぱだから西くんのここら辺、もう一人ね、首を切る速度っていうか、髪の揺れ、髪をここに置いて自分の顔がフンっていって髪が後からシュッってくるみたいな、ちょっとね、音を置き去りにする感覚があるっていうのが素敵。強い。やっぱ西くん。で、質感がすごいということで3分58秒かな。これラストになりますけれども、この後か。
皆さんもう見ててやべえなって誰もが思ったんじゃないかな、ここら辺。ブーンカとかドドドンカブンドドンカ速度からの静かんドンっていう、その速さ、ゆっくり、速く、強く、みたいなところが、明確にね、全部色をくっきり分けながら踊ってるので、ねえってならないんですよ。一個一個が、めちゃくちゃね、はっきり見えてきてるから、今回のこのワンっていうのは、すごいいいパフォーマンスになってるんじゃないかなっていうふうに思う。なーなーになってないですね。一つ一つが、全部。はい、ここ。いや、この二人。ワンは優しいんですよね。ワンじゃない。ワンっていうところ。ここ、みんなでコーラス、オール。ああ、もう一回集まんないかな、みんな。って思う、本当に。こんなに飛んでいける大空へ。ほら、木村くんのこの笑顔。アントニーとね、顔見合わせたんですよね。あ、この、表現力ですよね、小池くんのね。終わってしまう。終わってしまう。ファンのね、このみんなの儚い表情、最後の最後まで出し切るんすよね。うわ、見つめてるや。見てこう、最後の表情。あ、最後。あ、西君、西君、レンタ君、コシ。あー、ちょっと待って。ちょっと待って、タケルのね。あー、タケルー。小池くん、インスタで見てます。インスタに広告出てくるんですよね。あ、太田くん、いい表情なんだな。いやー、太田くん、デビューしてくれよ。西くん、おめでとうございます。改めて。アントニー、だってデビューするでしょ。あー、ちょっと待って。そうじゃん。ちょっと待って、僕触れました？あ、ここやん。2分48秒、ここやん。あのね、速度です、なるくん。今の、こういうところとか、軸強いし、やってたじゃないですか、格闘技を。あのね、めちゃくちゃ生きてるんですよね。今のところもヘッドロールさりげなく入れてたりとか、ここから、これ、一瞬隠れちゃってるんですけど、こういう入れ方してるんですよ。今までね、多分、持ってなかったものなんですよね、ここら辺って。なるくんが。スキルとしてないものを、たくさん兼ね備えてるところが見れる。で、そこにフィジカルがついてってるので、これだけはっきりとダンス見えてくるんですよね。最高です。本当に。改めて見ると、超かっこいいですし、もうね、本当世に出せるんだわ、これで。これでデビューできるんだわ、って思う、本当に。だからこそ、今回ね、デビューした組の人と、一回目でデビューを逃してしまった人たちの、逃したんだけれども、やっぱこれだけ才能の集まりっていうところで、1、2、3、4、5、6、7。この中で7名落ちちゃってるっていうところですから、その7人でチーム組めるんですよね。っていうぐらい、やっぱ素晴らしいので、ぜひ、よろしくお願いします。これからも期待して応援していきたいと思いますので、ね、皆さんのね、次のニュースを楽しみになっておりますというところでございます。リクエストや質問ございましたら、下の方からお願いします。チャンネル登録まだの方はぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それじゃあまたお会いいたしましょう。ありがとうございました。よいしょ。つい。